でもね、今年ほんと靴箱1個開けといてくれって言ったじゃん。まあ、コラボしたらブランドくらいは言っていいか、もういいのかな、まあいいか、まあ、でも言っていいかな言っていいかな、ハグちゃんだしいいかなみたいな絶対好きだぞ絶対好きだよ、みんなマジでかっこいいから。でもまあシンプル、シンプルっす。まあ待っててよ、あの期待を裏切らん。いやーでもね、今年ほんと靴箱1個開けといてくれって言ったじゃん。あれ年始に行ったんだっけ。あれがさ、ちょっとずつ進んでるんですけど、今絶対好きだぞ絶対好きだよ、みんな絶対好き。もう今回転売ヤーとかどう対応してやろうかなみたいなところあるんですけど、マジでかっこいいから。いやまあシンプル、シンプルっす、シンプルよシンプルよ。コンセプトはちょっと大妖怪ブーツと結構似てるんだけど、シンプル。てかでも言っていいかなもう言っていいかな、サメちゃんだしいいかなみたいな。マジかっこいいぞ。靴箱案件、あれから靴箱ずっと開けてます。深くは語りません動体視力テスト会わかんねえ、見えねえ、おお見えねえ、スロー再生でも見えないでしょ。だってこれ多分撮ってるカメラが今 24fps とかで撮ってるから、1秒間を24枚のその写真で動画っぽく見せてるっていうのが動画の正体だと思うんだけど、多分全部ブレてると思うよ。まあ待っててよ、あの期待は裏切らん、期待は裏切りません。ほんとみんながもう奥歯ガタガタ言わせるようなの、いやこれつって、またやってるよっていうのを頑張って作るからさ、そっちの方が楽しい。靴箱開いてますよ靴箱ブーツ今どんな段階なんですか。一応もう僕が企画して、なんともうサンプル第1弾を制作してくれてて、このスピードでやばーと思って、まあそのお話をいただいた次の日にはもう僕企画書を作って送ってたんですけど、もう頭の中にあったんで、そのサンプル第1弾来るからちょっとその感じとその感じを見て、まあ、変更入れるかどうするかっていうところになってくると思うんだけど、うん、まあそんなにこう今回変化球っていう感じじゃないですね。イメージ、前回のさ、この今履いてるエルドラドとかでさ、まあダナーでね、コラボで作らせていただいてるのにサンダル作るのかよって変化球だったと思うんだけど、あの今回に関してはもうイメージね、大谷翔平のドストレートぶん投げてるけど、ぶん投げてるけど投げてる球が鉄の球みたいな野球のボール投げてんじゃねえんだみたいな、鉄の球ぶん投げてんだみたいな、そんな感じです。靴箱ブーツ10万くらい貯金してたら足りそうですか。いや多分足りんじゃないか。俺も値段とか全く気にしてないから、全く気にしてないから。まあでもあれか、まあコラボしたブランドくらいは言っていいか、もういいのかな、まあいいか。まあ、ダナーさんですよ。ダナーさんのね、またお話をいただきまして、副社長さんから、もう兄貴が、今年なんか面白いことやるって言って、今年もやるっていう、もう2秒で、やりますっつ、いいんですかっつ、なんか企画ある面白いのつって、もう頭の中に何個かありますっつって、2秒で送りましたね、その後も。なんで、まあ、本当ドストレートのアイテムなんですけど、あ、そう来たっていうアイテムでいけてると思うから、まあまあまあ、ただなんかあれよ、その僕が出すブーツ待ちでなんか他のブーツ買わないっていうのはなんかもったいないからやめた方がいい。足がもったいないからまあ好き嫌いあるしね、好みがあるから0.25 倍速でも見えなかったです多分見えないと思うよ。
73で直球で鉄球、妄想がかかりまくる。だな、第2弾おめでとうございます。ありがとうございます。本当1、あれですね、第1弾もそうなんですけど、本当皆さんのおかげだと思います。もう、自分が得でしかない。本当に、さ、ね、こんな、土底編 YouTuber が、やってる洋服と、洋服のブランドとコラボをね、ほんとしょっぱな、ほんとどしょっぱなのアイテムからやっていただいて、で、今年もお話しいただけて、しかも内容は僕の英語。でもダナーさん結構いろんなとことコラボされてるじゃないですか。なんかみんなのお気に入りダナー知りたいけど、好きなのピトッククロックサンダルだな。ピトッククロックはやっぱ便利だよね。現在のラインナップにないもんでもできたりするんですか、ダナーコラボ。いや、わかんないっすけど、僕がね、作ったこのエルドラドとか、まあ、ベースはピトッククロックだけど、マジで全然違うからな。ラストも違うし、作りも違うし、中敷きとかも全然違うし、グッドイヤーだし、次の大谷翔平ブーツも全然違うからな。できるのかもしれないし、ちょっと僕は分かんないな。今回もスタンプサウンさんで試し履きあるでしょうか。あるなら状況を待ったのし、エルドラは試着しなくて死んだのでギリ履けるのでちゃんと履いてます。いや、まだそこまでちょっとお話ししてないで何とも分かんないっすね。僕からはね、あんまり言えないから、わかんないとしか言えないかな。ただまあできる機会があればぜひそういうこともさせていただきたいし、ね。楽しくやりたいよね。前回がさ、もう黒なんて5分くらいでなくなっちゃったんだっけ。でも全部、なんか数百あったんですけど、数は。30分くらいで全部なくなったんだけど。事前にちゃんとわかるようにしときたいよね。そのサイト眺めて、これはこうか、みたいな見てる間になくなっちゃってもあるからさ。こりゃクレイジーパティンやがなって思うじゃん。ただの変化球で終わらせるわけないでしょうが。フロントジップの素材にこだわったダナーコラボならいいな。まさに川島さんらしい。まあ何も言えない。もう何も言えない。もうこれ以上何も言わない。